ザ・リビングリッシュ。で、そう、リビングリッシュとは、住むのリブ、英語のイングリッシュを合わせた造語で、世界で唯一の住み込み型英会話スクール、大阪リブシャースの代表、私は渡辺秀和と、今日はイギリスから来てくれたケイティ、はい、で、ケイシーからは浦橋さんと、今村先生来ていただいてますが、お届けしていきます。どうぞよろしくお願いします。お願いします、はい、はい、で、じゃあいつものように自己紹介をお願いします。はい、ハロー、アイミタケラオナバス。 Last weekend I went to 広島 for wedding party. I went to a place called 東広島市 in 広島. So I do like to introduce 東広島 city today. It's located in right in 広島 city. There are sake brewing facilities, crowd, and a spot popular with tourists to around 西条 at the center. There is a sake product maker with including 貨物る福美人山陽図、白牡丹、鴨泉、綺麗、and 西条図。おAnd the tour of breweries can be looked and tasted. In addition, the sake festival is held every fallAnd sake makers and Japanese sake from all over Japan are gathered and it is very popular. You can sample sake from all over Japan and it can be satisfied with bishunabe of the food servedIn a pot boiled for sake. They will open this year on October 12 to 13, so please go out. I look like a sightseeing ambassador in 東広島市. I will introduce today's guest. He is an English teacher.But he sings a German song. He has just joined in KC, but he is a funny person who cheers up a workplace and student. His name is teacher Imamura. 素晴らしい。それじゃないと分かるように広島の話を。すいません。サクッと予約していただければ。はい、先日の収録で結婚式、6月で言えば結婚式ですってことで、はい、言ってましたね、はい、はい、それで結婚式、義理の弟の結婚式に東広島に行ってきたんですけれども、東広島のちょっと紹介をと思って、なんかいつもネタなんで普段のネタやっちゃダメなんで、外国の方もたくさん見られるってことで、それで東広島市の西条という周辺には酒造施設がたくさんあって、うん、お酒をたくさん、さっき言ってた福美人山陽鶴とかたくさんあって、それで試飲も蔵巡りをするとできて、すごく楽しいところ で、それで今年の10月12日から13日に東広島市の大イベントの酒祭りっていうのがあって、酒フェスティバルがあって、そこに日本各地のお酒が集まって、うん、でもう飲みたい放題っていうのが、はい、で先言ってたビシュナメっていうのは、
鍋に、お酒をもう全部入れて、オイル、野菜とか肉とか出汁の代わりに、はい、お酒を、あ、まあ、出汁もちょっと入れるんですけれど、水の代わりに入れて、それで煮て食べるっていうのがとても有名で、あの美味しいので、ぜひ機会があったら行ってほしい。東広島、西条、それがこれですね、はい、この酒、はいはい、それで西条ずるっていうんですけど、あんまりこの辺で見ないやつ、うん、今日ぜひちょっと持ってください。ありがとうございます。いただきました。最初でちょっとあのテスト。はい。ありがとうございます。すみません。今俺先生。では山村先生、自己紹介です。Hello, my name is Takashi Imamura. I worked at KC since the end of May. I love traveling and singing and also running in marathon. That's my hobby. That's my main hobby.なかなかいい声でしたんですね。かわいらしい。失礼かわかんないですけど、はいね、よろしくお願いします。お願いします。はい、でですね、今日の、撮影日、あの放送日、放送日が7月12日、はい、なんですけども、7月12日、何の日かご存知ですか。じゃあもうパッと思いつくようなことがあれば言っていただいて。タンバタ終わってます。タンバタ終わってます。ヒントとして、まあ、あのケイティの私のイギリスにちなんだなんか記念日なんですけど。イギリスといえば。ビートルズ。あ、ビートルズとかね、いいですね。実はね、あのローリングストーンズの、初めてライブに出た日を記念した日に制定されています。それがなんとね、1967年に、はい、あの彼らが初めてロンドンでライブになったという日になっています。はい、なんですけど、あのお二人は何か、あの音楽どんなの聴いてあります？音楽、洋楽はあんまり聞かないんですけど、はい、邦楽、日本の音楽だとミスターチルドレとか。ミスチルですね。いいですね。Do you know ミスターチルドレ、ジャパニーズ group? I think I recognize the name, but I don't know any of their songs. What type of music? It's like, sometimes ballad, but sometimes like pop. ジャパニーズ pop?ですね。I will listen. Katie, what are you usually listening? Listen to music. I really like folk music. Folk? Yeah, like acoustic guitar is my favorite type of music. And rock music. Rock music? Heavy rock. Heavy metal? Yeah, heavy metal. Heavy metal が好き。どうですか、お二人、heavy metal は。Heavy metal。なかなか。Maybe difficult.ね、そうですね。あと、ね、宇多さんはなんか洋楽とか聞かれますか？洋楽、聞かないですね。なんか思い入れが、何ですか？この前、あれですけど、クイーンと聞いてます。ああ、なるほど。僕はね、よくね、あの洋楽の歌詞をね、はい、穴埋めして勉強してましたけどね。歌詞、あのリスニングの練習にね、いろいろこう、なんて言ってるのかなとか。よくやりましたけど、そんな今のせいにしてないですか？そうですね、どっちかというと映画とかで、ね、そのクリアをみたいな映画のセリフ文字ね、字幕をっやっぱり好きなことからね、勉強するっていうのが一番入りやすいので、うんうん、そうですね、そうなんですね、何かこう、おすすめするその映画のサブタイトルに影響になるものがあって、どういうのしましたか？何しましたか？古いのが、古い映画が好きだったんですよね、うん、あのネバーエンディングストーリーとか、あー、流行りましたね。何回も見ましたよね、子供の時ね。そうですね。ハリー・ポッターの元になる。ああ、そうなんですか。イメージですよ、多分元ならいいのかなっていう。Do you know the movie Never Ending Story? Yeah, it's, yeah, there's not anybody that doesn't know that story. It's a childhood classic. 子供の時みんな知ってる。Yeah.
But there are two, there is a new version and the original version. So I have not seen the new version, only the original. その新しいバージョンができてるのか。へぇー。Yeah, there's two versions, yeah. 知らないですね。Two version は。That's a good recommendation. すごいついてますよ。そうですね。はい。まあ、そんな感じで、まあ、勉強の話をちょっと入れたんですけども、前にすごいいっぱい並んでますけど、これはどういうあれなのかちょっと説明していただければ、はい。まずこちらですね、子供英語教室、はい、KEC ではレプトンの子供英会話教室というものを行っています。これは英会話で、まあ、よくグループでいっぱいやっていくとかっていうイメージがあると思うんですけども、こちらはヘッドホンを使って CD を聴きながら、はい、で発話をするというタイプなので、ちょっとこうシャイなお子さんとか、ね、人前で喋るとかちょっと恥ずかしいっていう子も英会話のレッスンができるっていう特徴があります。で、単に自分でこうやるだけでは難しいので、やったものを先生に持って行って、そこで先生と口頭でやり取りをするので、自分でしっかりやりながら、そういう恥ずかしい子でも先生と個別のチェックっていうのができるので、すごくどなたでもやっていけるような、すごくいいコースになっています。で、小学生がメインにさせていただいているので、ぜひこちらの方ですね、ご興味ある方はぜひお問い合わせいただければと思います。はい、詳しくは、はい、ホームページで、検索ですね、はい、KEC レプトンで検索ですか。はい、はいはい、で7月は無料の、保護者無料のキャンペーンやってる。あ、なるほど、はい、お越しいただけたらと思います。はい、ありがとうございます。そして続きまして、もう一つはもう、2日後になりますかね、7月14日日曜日にあるんですが、ワクワク学びフェスタという学びのお祭りのようなものをやっています。はい、ケイシー、いろんなコンテンツ、さっきお話しさせてもらったこのレプトンの英会話もあるんですけれども、グリムの絵本があったりとか、プログラミングみたいなプログラムもあったりとか、いろんなコースがあるので、こういったものを無料で自由に体験できますよっていうコーナーがあります。で、それをやりながらですね、お祭りということで輪投げ、くじ引き、こちらも商品付きです、外れなしというものがありますので、このイベント一応予約とお電話はいるんですが、参加はもし当日のお電話でも大丈夫なので、あと2日ごと迫ってますけれども、ぜひこちらの方もお問い合わせいただけたらと思います。はい、このプレゼントもございます。場所は、場所は KEC 全体でやってるんですが、はい、全体でやってます。で、一応この裏の方に各校やってるんですが、ほとんどの教室で KEC させていただいてますので、こちらも合わせてホームページで、はい、わ、はい、かりました、ありがとうございます。もう気がないです。予約終わってるかもですけど、ぜひぜひ、ちょっと手にあるものもありますが、ぜひお願いします。はい、では今日もいろいろ楽しい話ありがとうございます。はい、では最後カメラ。